の皆さん、今日はバスプロのコスプレをした小森つぶ彦です。ここ会場違いますよ、小森。コス会場、リングス、エンジンブースでバスプロのコスをした小森つぶ彦が今季の新製品を解説いたします、はい、お願いします。コンクルージョンからはですね、今季竿が2本出ます。この春ですね、いよいよ発売になります。KOMC の65MLS、ベイトワーミングロッドですね。このロッドの特徴は散々言ってきたんですけども、ベイトワーミング、バットパワーは魚を寄せたりカバーを打ったりするようなパワーがありながら、ティップをソリッドでちょっと入れてやる。これによって、ワームの釣り、特にシェイクをする釣りとか、フリーリグみたいにちょっと持ってかせる釣りとか、そういった釣りが、幅広くできるようになるかなと思います。でこのロッドの、ね、特徴は、そういったところなんですが、もう一つ最大の特徴、このフラットバックキャスティングシート、これがついてます。このシートね、もう出た時から一目惚れです。実はね、去年この竿発売できる予定だったんですけど、このシートをつけるためにやり直して1年かかってしまった。それぐらい発売を延期したにもこれをつけたいっていう僕の希望で、つけたんですけども、何がいいかって、これリールつけた時に結構ガチッとかかる、閉まるんですね。しっかりリールがロックする。前までのリンクでやってるのも、止まってはいるんですけども、それよりももっとなんかこう押さえつけられた感じして、すごく剛性感が出てる、はい、それでいながら、この後ろの部分ですね、ここはすごく持ちやすくなっていて、デコボコしてなくて持ちやすいで、フラットで手に触ることによって、その感度っていうのを、竿を伝わってリールシートの後ろから出てくる感度っていうのはすごく保たれて、すごく使いやすいリールシートです。これを乗っけたら、これ色も結構かっこよくなったんですよね。なんかフロントの時とちょっと雰囲気が、かなりかっこいいです、この六角形のコンクルージョンのリップ、リールシート、リールグリップとそのデザインが合うので、これまた含めてすごくかっこいいデザインになったな。これがいよいよ発売になります。これとですね、もう一本、コンクルージョンからは紹介出ます。これですね、68M、68の M、はい、これはですね、これも散々もう作ってからだいぶ経ってしまってるんですけども、ようやく発売できるようになりまして、これはね、ロングキャストロック、はい、パワービジネスとかそういったことにも使えるんですけども、基本は硬いスピニングロッドで遠くまで投げたい。で遠くまで投げると柔らかい竿どうしても腹筋がうまくいかないんですよね。なので例えばこれ P の08とか06とか使って、ルアーは1000号の4インチとか、山田の木とかそういったのをバーン遠くに投げていただいて、遠くの方でがっつりフッキングさせて魚を寄せる、そういうことができるロッドです。なので、頑張りとか、これここで今全く同じこと言ってるんで、これ誰ですか？これ僕ですね。これ夏のものです。これコスプレ映えで、トレ遠くまで投げて遠くでかけて魚を寄せる、そういうことができるロッドです。これの2本がいよいよ、して、ちなみに、はい、トリッドチップこいつはね、チューブラです。ソリッドじゃありません。あ、小森さんのチューブラ珍しいですね、やっぱね、その曲げる必要がないので、こいつはレギュラーで曲げてるから、ティップ曲げる必要ないんですよね。ティップを曲げる必要がないから、チューブラー仕様にして、でとにかく、担いで遠くから投げるっていうのは、担いで反発力だけ遠くから飛ばない、そのための硬さっていうのも生かしてる。フラグとかの相性はいかがですか？フラグはね、もうこれやらないですよ。あくまでもワームの遠投、はい、やるんだったらビッグベイトとかそういったのをやれます。なんならスピナーベイトやれます。フットボールやれます。それぐらいの竿なんですけども、全体的な硬さを考えるとフラグは魚弾いちゃいます。かけに行く竿ではあります、はい、だからかかる竿ではないんで、その辺はグラスのスピニングロックとかとは違うんで、去年のトーナメントシーンだとどういう場面で活躍したとかって、この番組一つはパワービネス、これは圧倒的によく使いました、はい、それから、フットボール、これもよくやりました。あと、ヒバラコとかね、やっぱりそのでっかいワーム、それを使ってディップをやるっていう釣りをやりました、はい、そんな感じで使ってみました。これはうまくいくといつぐらいにデリバリー、どちらもね、3月ぐらいには出せると思うんですけど、ちょっとその辺は僕がここではわからない事情もあるとは思うんで、ハイシーズン、いや、もう全然もっと早く、はい、手に入るという、そろそろ、いつ入るかっていうことが分かってくるかなと思います。こんな感じですね、はい、あとですね、はい、
開発中のとか、あとはですね、まあ、あのコンクリートシリーズフェイトロットは6065M と 67MH これを開発してるんですけども、どちらもそのフラットバックキャスティングシート、これを採用してます。それからですね、待望の 60XUA です。はい、これを今作り直してます。あ、一番柔らかい。そうです。でもこれはあくまでもプロトなので、これリールシートもまた変わります。なのでこれちょっとまあ持ちください。まだ、あとはですね、こちら、エンジンの方からスペリオフックの、ホバストフック、ホバストフック作ってたんですか。はい、それから、ジグヘッド、はい、まあ、作ってたんですって言うけど、やはり一緒ですから。ホバストこぼれたってイメージなかったんですけど、実は案外大会の時とかは、よくやりますよ。ただ、よくやってるけど、針がなかったんで、今回この注目商品は6番の針、ジグヘッドも6番が使えるんですけども、この6番の針注目してください。これでよりちっちゃいワープに使えるし、この針を使ってやって、よりドラムのアクションを大きく出せることができるので、この6番のスモールフックを使ったホバストジグヘッドっていうのはちょっと要注目です。ライクのクワッチシャットって言って、配置できると表層水道がこんな感じの、あとは、あれスイベルキャロみたいな、とにかく横に引いてやる、はい、そういった釣りに使える、横っていうか配置でまっすぐ行ける。そのためにですね、ワームの最後にスタビライザー上がりになるヒレがついていて、これが抵抗になるおかげでルアーがスイッチでくるくる回らずに、結構今まで出てる愛知のワームってしっかりつけないと結構回っちゃうじゃないですか、はいはい、それを防ぐためにこれヒレがついてます。これは針は何で合わせてるか。僕は、M2 の5番か6番これを使ってます。まあホバストフック使ってもらってもいいと思います、はいはい、であるいは、オフセットで使うこともあります。あとはジグヘッドでミノスト、はい、ミノストの時はこのスタビライザーにあるヒレが泳がせた時にちょっとバランサーという代わりにちょっと揺れてくれるんですよ、振り子みたいに。それも結構ボディをロールさせたりして消化につながるかなと思ってます。そういう設計で作ったワームです。まあリングス、エンジンコンクルージョンからはこんな感じで新製品が今回は展示されてますので、ぜひ、楽しみにお待ちください、はい。ちなみにあの夏のコミケどう約束どう？夏のコミケはいけるかわかんないですね夏は忙しいですからね。いや去年あの年末にすごい振り返りの動画作っていただいたんで、はい、まだ見てない人は今12月にコミケに行って、はい、あのバスプロじゃないコスプレを初めてしたので、ぜひ釣り子 TV を見てください。ありがとうございます。じゃあ今年はもう注目のバスロット2本とバーのハリと結構盛りだくさんで、そうですね、エンジンから登場っていうことで、はい、またぜひ楽しみに、はいはい、使い方なんかもぜひ出たら、はい、またじっくりと頼みしていきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。